ダッシュでいこうぜ。どうも武田でございます。刻んでいこうぜ。ファッファッファッチンジョーロース。あ、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、もう一回やらして。滑った後ちょっと待って、一番寒いからね。結構ちょっと待っていいか、それが一番寒いのよ。今日は何？ラントリップ企画丸パクリ、武田のシューズベスト5。今日は何？わ、コムドットさんからいただきました。ありがとうございます。やっぱりこれ楽だな、これ楽だな、これ楽だな。俺らのものにしてこうぜ。無理だよ。まだ俺らはあれだから、影響力が少なすぎるから、何やっても、何パクってもバレない。どうせ陸上の狭い界隈でしか見られないからね。そうそうそう、一般ランナーがコムドット見る？一般ランナーより子供たちの方が多いんだって。うちのちゃん学生のさ、陸上部コムドット見る？それはあの普通に知りたいから教えてほしい、みんな。普通に知りたい。コムドット見てる人、いいね の、 あのコメントし、誰か知っておいて、はいはい、そこにいいねしてほしい、みんな。あ、なるほどね。誰かやっといて、うんうん、それはもう俺たちはやらないから。それはなかったらもうそこまで、それは見てない。あ、そうだよね、うん。で、なんだっけ。はい、ということで今回の企画なんですけれども、はい、ラントリップさんの企画で、うん、スタメンシューズベスト5っていう、はいはい、まあ、大人気コーナーがあるんですよ。それはもう YOSHIKI 限らず、限らずいろんなインフルエンサーがラントリップの YouTube に出演して、ベスト5をこう言ってくっていうコーナーなんだけど、はい、結構人気。あ、人気なんだ。人気。しかも、その中でも、YOSHIKIの回。めちゃくちゃ回ってます。再生回るんだ。回ってます。4年前ぐらいから始まって、このコーナーに唯一3回出場した。やば、うん、それは信頼の実績だね。そう。すごいな。ごめんだけど、どれも見てない。ごめんだけど、見ろよ。ごめんね、話飛んじゃったんですけども、あ、まあ、そんな感じで大人気コーナーがありますよ、ね、はいはい。武田バージョンをうちのチャンネルでやりたいなっていう感じです。TKD プロジェクト厚底カーボンシューズ、結構いろんなもの取り上げてきました、うん、2人のレビューが見れて面白いってこう言ってくれる人もたくさんいるんですけれども、 YOSHIKI がちょっと感覚派のレビューになってて、周平の場合はめちゃくちゃ語源化がうまいから聞きやすい、周平さんのレビュー分かりやすい、もうこれ大絶賛されてますね。草野さんの系譜だな。で、なんか周平は短距離選手だからっつって、短距離だけのレビューに偏ってないっていう。ああ、ありがとうございます、まあ、ちゃんとフルマラソンも3回経験してきてて、確かに、うん、サブ5からサブ 3.5 の人がちゃんと聞けるレビューになってるんですよ。そう、周平のレビューってマラソンもそうです、うんうん、1000m も3分切りますから。そうだよ。そこ忘れないでよ。1000m 3分切ってんのか。切ってんだから。不正出したから。堂々と、堂々一人で、一人で、うん、カットなしの映像に残ってんだから。そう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 、そういった中で、うん、TKD のしっかりしたこうレビューがずらっとこう並んできた中で、忖度、うん、なしで本当に周平の良かったものベスト5聞いていこうじゃないか。うわ、それは短距離とフルマラソンも全部加味した中でいい。全部加味して忖度なしでこの5つが一番良かったっていうものを出していってほしい。行きましょう、参りましょう。ダッシュで行こうぜ。ゆしさんも 見たくないでしょ。俺も見たくない。楽しみにしたいでしょ。うん、 OK だって。 OK です。わかりました、はい、ちょっと待ってな。頑張って剥がせ。何やこれお前。これマジで怪人にありそう。囚人番号、はい、3501万。ああはい、みたいな。ここにあの IC チップ埋め込まれてません。第5位どうぞ。じゃじゃん、ボメロ17。初めて見た。初めて見た。これはインスタの PR の仕事でいただいたやつなんですけど、はい、これはノーカーボン。ノーカーボンです。良さ、良さ裏を見てもらうとグリップ、はいはいはい、もうめちゃくちゃしっかりしてるでしょ。確かに。これもう見た目通りなんですよ。短距離でこうちょっとスピード出したいな、そういう時に厚底カーボンシューズとかってもうなんかグリップがしっかりしてないシューズ結構多いじゃないですか。ちょっと軽さを出したいためにこういうのつけちゃうとやっぱ重くなるんですよね、シューズ自体が。まあ、ちょっとこれ多少重さはあるんですけど、しっかりグリップ性があるのと、ズームエクス使ってますので、まあ、それなりの反発感もしっかりあります。ちゃんと厚さがあるので、足への優しさも兼ね備えてる。どれも10点満点中、6点から7点みたいなところを平均的にこう全部やってくれてる。まあ、多少その重さがちょっとあるかなぐらいっていうシューズなんですよ。もう一個言うと気になるところは、その重さと、ちょっとやっぱ長距離用のシューズなので、がっつり短距離用って感じじゃないので、アッパー、もうちょっと多少ブレる。うんうん、
ていうのはありますけれども、まあ、ニットなんで、ね、気持ちよくこう出していけるっていうのがボメロの良さでございます。うわーめっちゃイメージしやすいわでしょ、うん、長距離ランナーでもこうある程度がっつりスピード練以外はそつなくこなせるシューズっていうことかな。ボメロってセールとかも結構よくやってるんで、なんか1万5000から一応3000で買っちゃったりするんですけど、はい、コスパもいいんですけど、このカラーはちょっと人気のやつでこれ2万以上出します。ああ、そう、はい、このカラーかっこいいよね。かっこいいよね、うん、こちら陸上界の大谷翔平と言われた僕まああの短距離も長距離も、まあ、ある程度走れる、はい、短距離のアップのとかでも使えますし、うん、長距離のジョグシューとしてもおすすめできます。なるほど、どっちでも OK です、うん、なのでぜひ皆さん試してみてください。店頭で履いてみてください、はい、これ第5位でした。いや素晴らしい、ありがとうございます。第4位いきましょうか。はい、お願いします。はい、ダッシュでいこうぜ。第4位どうぞ。じゃじゃん、クリフトン9。ありがとうございます。この色落ち着く落ち着くね。去年は2人ともお世話になりましたね。このシューズを履いて、うん、キロ7で走って僕は35キロで足をつりましたサンシャインマラソンの、うん、あの動画クリフトン9の、まあ、PR 動画も若干やっぱ兼ねてたというか、ね、他の協力のもとのあの動画だったんですけど、ぶっちゃけ俺に関してはもうマイナスプロポーションマイナスプロポーションその誤解を解くかのようにランクインしてきてくれたのでしっかり語っていただきましょう。ありがとうございます。はい、性能からいきますか。持った瞬間思ったでしょ、うん、これボメロ持った瞬間こっち持ったら軽くない、うん、軽い軽いね、軽いんだよ。圧倒的な軽さがあります。軽さ裏、まあさっきのボメロと比べるとグリップ性はちょっと落ちます。落ちますけど、僕はマラソン用としてジョギング用として使用させていただいたので、ロードで走る際グリップはいらないのでこのグリップで十分と。これはもう超個人的な感想になるんだけど、厚さがしっかりしてますよね。この厚さが、うん、その僕のジョギングする時にすごくちょうどいいんですよね。なるほどね。この厚さがすごい好きで、まあ、キロね7から当時は6分ぐらいで走ってたので、うん、ここでベタベタとつくような走りをこうやってたので、うんうん、シューズ本来の良さをこう引き出す走りはしてないんですけど、中足分が後ろでつくような設置も全然いけますし、逆にちょっとなんか流ししたいなみたいな、ちょっと短距離系の、うん、って時にもこの全速分でしっかりつくとちょうどいい反発が返ってくるんですよ。なるほどね。上部シューならではの、うん、このニット系のアッパーなのにアッパーがしっかりしてるんですよ。多分ヨシキさんも分かると思うんですけど、そうだね、うん、これあのめちゃくちゃアッパーしっかりしてるし、ね、ニット系なのにアッパーがしっかりしてるって、うんうん、あんまり知らない。うんうん、確かに確かに、そう非常に押せるシューズなんですけど、うん、まあ一つデメリットというかポイントとしては、まあ、ジョグシューとかにしてはちょっと値段が高い。耐久性も全然いいんで、うん、長くしろしていけるところはあるんですけども、うん、やっぱりねジョグシューでね大人の方だったら全然いけると思うんですけど、学生のみんなが買ってくとか、うん、ってなったら、まあ、ちょっと手出しづらいところもあるかなって思うぐらいなんですけど、うん、はい、2万円以上の価値は僕は、使用しながら感じられたので、まあ、それも結果出てますから。そうですね、4位と。4位はいはい、ありがとうございます。殿堂入りしていくデレレレンデレレレン、ダッシュでいこうぜ。第3位、ノバブラスト4。イエーイ、これは俺もう納得ですわ。納得ね。はい、周平が2回目に出した自己ベストのシューズです。そうですね。このシューズが今最速になってるのかな。最速シューズ、こちらが4時間37分。でこちらを履いた結果4時間9分。もちろん周平の実力もあるけど、実力をこう加速させるような走りでした、ね、いや、ありがとうございます。系統としてはやっぱクリフトン9と似てるのよと、うん、ジョギング用とかっていうところに似てるんですけど、俺は気にならないけどちょっと重さが気になるっていう人がいます。こちらはもう多分ヨシキさんが一番感じてるんじゃないかなと思うんだけど、ユーザーが多い、使ってるユーザーが、もうそれが結果なんじゃないかなって思う。まあ僕自身も履かせてもらって結果出てるんですけど、これを履いてる人がね多い。僕知り合いの東洋の後輩のちょっと早めのランナーがいるんですけど、そいつももうジョグシューではもう抜群だと、ね、そいつも言ってたし、僕もちょっと感じたんですけど、やっぱ雨の日は非常に滑る、うん、つまんない俺の話つまんない。そんなに滑るにもかかわらずこの2つよりもランキング3位になる、うん、まあ、理由もあると。ありますね。ほぼクリフトン9と一緒なんですけど、ロバ系の色とかフォルムがめちゃくちゃ好きで、なるほどね。プラス、はい、クリフトン9は2万弱なところを1万場所によっては2000とか3000で買えちゃう。確かにね、安いんです、本当に安いんです。めちゃくちゃ安い、おすすめ、うん、もちろんランナーにもいいけど、短距離用のこのボメロと同じような感じでウォーミングアップで使うのも OK。 僕使ってました、ちょっと。ただ雨の日は弱い、トラックによってもちょっと弱い感じはある、僕の感覚ね、うんうん、全然気にならない人もいると思うんですけど、
値段とフォルムですね、クリプトン9の上に行った理由が、うん、じゃあこれじゃあ第3位ということです、うん、はい、じゃあ次第2位いきます。はい、ダッシュで行こうぜ。第2位お願いします。アルファプレイ1きたー、とうとうカーボン。いやー入ったね。ちょっと待って、地下労働してきたのこいつっていうぐらいね。地下労働5だろこれ。こちらは完全にフルスロットルで短距離目線ですね、うん、なるほど、テンポ走だ。テンポ走ですね、全部いける、全部いけるんだね。テンポ走系は、うん、もう全部いける。これいいの悪いのわかんないんだけど、同じメニューを一回これでやってきたの。はいはいはい、できねえできないぐらいまでなんだ、うん、だからあれでしょ、よく言えばシューズが走らせてくれるんだろうね。そうきっとね。なんだけどちゃんと心拍数の負荷も与えられるし、うん、チェーンの負担もしっかりあるんだけど、こっちはできない、できないね。こっちはその2つ、自分の求めたい2つをしっかり負荷かけながらもちゃんとできる。もう YOSHIKI さんもね、うん、その2021か、はい、2021から YOSHIKI さんね、まあ普通でも使ったもんね。使っただし、うん、だそのポイント練習とかでも多分結構使ってきたと思うんですよね。どんぐらい走った体感、100キロぐらい、まあ行って200、行って200ぐらいか、うん、使われてるわけですよ、うん、そこから僕いただいて今短距離の練習ガバガバしてますけど、それでも今持ってるんでもうもうちょっとね、いろいろペタれてきてるとこありますけど、もう役目果たしたんですよ。確かにね、YOSHIKI さんのレースもサポートして、うん、で僕のテンポ走も約2年ぐらい長いな、はい、まだでも使えると。使えますね、使ってますね。新たにね2を盗んだので、うん、そっちもこう使いながらみたいなはい、はい、どっちも使いながらみたいになってるんですけど、2より1の方が転がしてくれるので、うんうん、長い距離走るときはやっぱ1の方がいいかな。耐久性も、まあ、個体差あると思うんですけど、これは確実にめちゃくちゃいいやつで、うんはい、ただちょっとプロネーションが強い、ちょっと強い、ね、ブレが、はい、強めなので足の負担をちょっと気をつけながら使ってるっていうところですが、はい、もう最高の仕事です。全然おすすめします。あ、はいはい、第2位です。はい、ダッシュで行こうぜ。第1位お願いします。いきます。はい、スーパーファースト。あー、なるほど、それか、その色ね。これね、第1位これですよ。サムネを今撮るな。まあちょっと良さから言いましょうか。申し分ないアッパー強さ、強さ、はい、ぶれないですね。しかもあれだよね、このノバブラストよりも薄いというか、薄いですね、うん、はい、もう今YOSHIKIさんが言ってくださった通りで、薄いのでノバブラスト4より軽いです。うんうん、軽いんですが、こっちが FF ブラストプラスっていうものを使用してるらしい、ゴール素材、はい、なんですけど FF ターボ、うんっていうものを使っておりまして、また、あ、足元見れば分かると思うんですけど、うん、こっちより反発が高い。なるほど、はい、高いし軽いと思う。もうね、あの軽さは圧倒的に、うん、もう持った瞬間分かる。履いててもこっちの方が反発感感じるんだ。全然違う、全然違う。まあだからあれでしょ、これの進化バージョンみたいな。ああ、もうそう思っていただいて大丈夫ですね。カーボンシューズと変わらない反発感を生み出してくれるわけ、うん、これノーカーボンですか、ね、ノーカーボンですから、うん、アルファフライと比べるわけじゃないけど、うん、変わらない反発性を持ってるのにプロネーションも少なくて、うん、安定性も高いのにカーボンが入ってないから、うん、測定のダメージとかが少ないんですよ、カーボンシューズより確実に、うん、僕も何度か試させてもらったんですけど、うん、テンポ走これでいけます。いけるんだ、いけちゃいます。これでできるけどこっちはできないって言ってたけど、こっちはほぼ変わらないものをできる。なるほど、アルファフライと、はいはい、素晴らしい、ほぼ変わらないものができる。もう安定性が素晴らしいので、つまんないつまんない確かに長時間撮影してるけどめっちゃあくび出る、ごめん。安定性がしっかりあるので、うん、厚さがあるんだけど、例えば短距離のウォーミングアップとかでも全然その細かい動きも問題なくできます。耐久性もしっかりあるんで長く使えるかなっていうのはあります、うん、言葉を選ばずに言うと全部できる。なるほど、最強だ全部です。なるほどね。なんですけどグリップ性がちょっと弱いっていうのが一つ、やっぱ短距離でねちょっとこうショートダッシュしたい時とかは最初で踏み出せない感じがあるんで、ちょっとそこが気になるっていうところと、何周って言ってか分かんないんだけど、うん、高い、高いんだ、めちゃくちゃ高い、これ高いんだ、まあ、めちゃくちゃちょっと言い過ぎたかな、今4000、ああまあまあまあっていうのはあるんですが、うんうん、なんとスーパープラスト2が出るらしくて、ほう、はい、2はグリップ性が高くなるらしいです。なるほどね、はい、ランナーの皆さんからしたら、まあ、いらないところも一つあるかもしれないんですけど、うん、トラックで使う人からしたらめちゃくちゃありがたいポイントになるかなっていうのはあるんで、うん、まあ、そちらも合わせて注目していってほしいなと思います、うん、最高のシーズン、もう圧倒的ナンバーワンです。なるほどね、うん、圧倒的はちょっと言い過ぎた、うん、コースターですね、だからそのやっぱ用途が違うんで、まあそうだね、うんうん、言うなればね、うん、ウォーミングアップ、マラソン、まあ、ウォーミングアップとマラソン、はい、テンポ走、うん、で何でもできる、何でもできるみたいな感じで、そのみんな違うんだよね、
役割がね。ランキングベスト5っていうよりかは5枠のパーティーみたいな感じか。ああちょっといいかもね、うん、まあでもその中でも自分の方感覚良かったり、うん、好きなもの、そうそうそう、でちょっと順位付けそういう感じですね。いかがでした？まずレビューの聞き心地が最高に良かったんで、あくび3回したのに面白いと思ってた。長距離選手とはこうやっぱ違う視点をたくさん聞けたっていうのと、厚底カーボンスーパーシューズがやっぱ一足で収まるこの感じがなんかそのマニアックさを増しててめっちゃ面白かったです。僕はラントリップ呼ばれますかね来年ダッシュで行こうぜということで、うん、このシューズ、まあ、結構もう全部履き潰した。そうですね、これがまだ1、2ヶ月ぐらい。でもこれはもう履きました。これもめちゃくちゃ来ました、めちゃくちゃ来ました、めちゃくちゃ来ました。このシューズもう一回買いたいと思いますか？買いたい、買いたいと思う。じゃ あ思うよ。ちょっとお知らせがあります。お知らせこの今あのベスト5はもう本当にもうそのまんまなんですけども、うん、じゃあ例えば周平がこのシューズもう一回欲しいなってなった時にめちゃくちゃお得に安く買える情報があります。なんかお前の言い方怪しく感じてるいやでも本当に今ラントリップのランニングアプリがありまして、走ったら走った分だけシューズが安く買えるっていうアプリのご紹介です。ランナーはマジで聞いといた方がいい。これは本当におすすめ。絶対に損はさせないから3分時間ください営業してた昔してない、ね、例えばよ1キロ走ったら10マイル貯まる。アプリ内でのポイントみたいなのあるんや。そう、あ1キロ走ったら10マイル貯まって2キロ、3キロ、5キロってこうどんどん貯めてって1240マイル貯まったら1240マイル要するに120キロぐらいだった。そうだね、うん、1240マイル貯めたら 10% のクーポンが手に入ってくるっていう超お得なアプリがあります。へえ、ラントリップのアプリ内で貯めてラントリップ内のサイトにあるシューズたちを買えるってこと。そうです。皆さん多分 GPS ウォッチガーミンとか同期してると思うんですけども、その流れと同じ感じでラントリップのアプリを同期していただいて普通に走るだけで溜まっていく。ああ、なんかね携帯持って走るとかじゃなくてみんなストラバガーミンアプリを連動させてこうデータとして使ってると思うんですけど、あ、はい、そのノリでラントリップも同期しとけば溜まっていく、そういうアプリなんです。走ったら走った分だけ溜まっていくっていうアプリですね。ただマックス5キロまで1日5キロ。おお、足りないんじゃない？よしきさん。5キロ以上走るとたまんなくなっちゃう。ポイントがたまんなくなるんだ。だって1日50マイルまでしか貯められないから、1240マイル貯めるには結構時間かかるね。上限を解放する方法もあって。上限解放？上限の鬼になる方法もあって、はい、有料会員月380円かな。ああよかった、無残の地位もらいに行くとかじゃなくてよかった。380円払うと無限編に突入します。無限列車編無限編今1240マイルの 10% クーポンと言ったけども、うん、最大3240マイルを貯めて 20% クーポンを得られることができる。時期によってシューズのラインナップって多分変わっていくので、ね、まあ、定期的にそのどのシューズが安く買えるのかっていうのはサイトで見てほしいんですけれども、はい、じゃあ例えばじゃあこれがありました、うん、これ2万4000円です。 20% オフですってなると、まあ、約はい、だから4800円引きになりますので2万円切ったで、そうで、はい、そう2万円切った状態になります。2万4000円のシューズ約5000円引きで買える。ただ走ってるだけだよ。ただ走ってるだけで5000円あのもらえましたみたいな超お得な感じじゃない。無料版でも1日5キロ走ってコツコツ貯めてくれもいいし、うん、めっちゃ走るから有料会員になってでまた新しいシューズ買うんだってなって5000円引きだったらさプラスなわけじゃん、うん、しかもよ月で30キロ以上走るとハブのビールが一杯タダになるっていうクーポンもあって、だからラントリップっぽいな、ね、そのハブのビールっていうのがラントリップっぽい。ちょっとこういう陽キャ要素、陽キャ要素みたいなさビールランみたいなあるやろどうせビールランありそう、みやこと岡田さんがうえーって言いながらやってそうはしてそれも冷静に考えて有料版で月380円、1ヶ月30キロ以上走る人はハブのビール1杯無料券がもらえる。ハブのビールって660円なんですよ。ハブのビールを、いやでもハッピーアワーだったら330円ですねはい今これ思いっきり今思いついてんだけどハッピーアワーです間違いない。いやだとしてもハッピーアワーでもハッピーアワーじゃなくてもプラマイゼロ。確かにそうだな。あ、そういうね有料会員になってもまあほぼこうプラスのお得な状態で楽しめるよっていうアプリがあるので、あとはあれよ、やべえ明日シューズ欲しい、
で 20% クーポン、うん、あの5000円値引きたいってなったら3240マイルを貯めればいいわけだから、1日で約300キロ走ればいけます。ミャコでも無理最後までご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、またのご機会に、さようなら。